子供というのは無条件で母親を好きなものだ。出来上がった家にはお兄ちゃんたちと一緒に住むからね。長男夫婦は親の介護をするって決まってるんだから。私が母と同居するために建てた家について、当たり前のようにそう語る母を見つめながら、私はそんな言葉が頭をよぎった。は？どういうこと？お母さんが同居する家を建ててほしいって言ったんでしょ？私の反論に対して母は、同居する家っていうのは息子夫婦とって意味よ。誰もあんたたちとなんて言ってないでしょう。と動じずに言う。その後も母と話をして、私はあることを決意した。わかった。最高の親孝行してあげるよ。そして母の希望を叶えた結果、私は里美、34歳。旦那の信之と娘2人の4人家族だ。長女は今2歳で、次女はまだ0歳。子供2人の世話は手がかかるし、とても大変だ。私自身も雑なところがあり、世間一般から見ると、もしかすると全然いい母親ではないかもしれない。子供の食事にとにかく気を使ったり、衛生面を徹底したり、教育面の環境を充実させたりするママも多いようだが、正直なところ、私はそこまではできていない。もっと几帳面できっちりしたママなら、この子たちももっと人生が充実するのかもしれない。でも、もちろん愛情は目いっぱいかけているつもりだし、私のできる限りのことはしている。こんなダメママで申し訳ないと思うことも多いが、娘たちの笑顔や様子を見ていると、子供というのは無条件で母親のことを好きなのだと実感することがある。それは自分自身も同じだった。しかし、そのことを思い出そうとすると、辛い気持ちが蘇ってくる。私は両親と兄、私という4人家族だった。しかし、父は私が物心つく前に事故で亡くなってしまったそうだ。そして私が物心ついた頃、すでに母は兄ばかり可愛がるようになっていた。兄が家事を手伝おうとすると母は、そんなのは女の仕事なの。さとみ、ぼーっとしてないであんたが動きなさいよ。本当にどんくさい子ね。と言って私を叱りつけた。手伝ったら手伝ったで、食器に汚れがまだ残ってるでしょ？それにそんなに服を濡らして、誰が洗濯すると思ってんのよ。責任持って自分で洗濯しなさいよね。と文句ばかり言われる。私と兄が二人ともテストで100点を取った時も褒められるのは兄ばかりだった。私には、女がテストで100点取ったからって何にもならないでしょ。それをそんな風に自慢してくるなんて恥ずかしい子ね。と言って睨みつけてきた。この兄弟差別は私たちが成長してからも続いた。兄は大学資金を出してもらったが、母は私には出してくれなかった。母は、女は大学なんて行かなくていいわよ。お金がもったいない。どっかの誰にでもできる事務かなんかで就職して、金持ちの男を捕まえてきなさい。というだけだった。しかし、私はどうしても大学で勉強したかった。だから、私は1年間アルバイトをしながら学費を貯め、同時に勉強をして、さらには奨学金の助けも借り、大学に進学した。在学中も学費や生活費のためにアルバイトを掛け持ちする生活だった。親に仕送りしてもらい、楽しいキャンパスライフを送っている友達を見て、いつも羨ましく思ったものだ。それに、社会人になってからも母からいい対応をしてもらえることはなかった。そろそろ給料日でしょ？恩返しとして仕送りしなさいよね。と、給料日が来るたびに連絡が来た。
それに私の都合など関係なく電話をしてきて、買い物に行きたいから車を出してちょうだい。とか、友達との食事会に行くから新しい服を買ってちょうだい。と言い、私はいつもいいように母に使われていた。私が結婚するという報告をした時も母は、そう、と言っただけで特に喜んでもくれなかった。それどころか、離婚して私に迷惑をかけることだけはしないでよね。と言っただけだ。もちろん結婚式についての相談に乗ってくれたり、何か資金を援助してくれたりすることすらなかった。長女が生まれるという報告をした時も、まさか里帰りするなんて言わないわよね。家くらいは貸してやってもいいけど、私は何もしないから、里帰りしても意味ないからね。それに、夜泣きしたり子供が家を汚したりしたらすぐに追い出すから。と、自身も二児の母だとは到底思えないような言葉をかけられた。私は仕方なく里帰りをしないことにしたし、見かねた義母が頻繁に家に来て私の手助けをしてくれた。義両親は母のおかしさに気づいているようで、まあ、あちらのお母さんにもいろいろご都合はあるでしょうから、と言って触れないようにしてくれていた。こんな状況でもおかしいと思われるかもしれないが、私はまだ心のどこかで母に愛されたい、母と仲良くしたいと思っていた。しかし、もうそれは叶わない夢なのかもしれないと諦めていた。しかし最近になって急に母から頻繁に連絡が来るようになったのだ。その上、私や娘たちにかける言葉も急に優しいものになった。たまには家に孫を連れて遊びにいらっしゃいよ。と母に言われ、私は娘たちを連れて遊びに行った。すると、それまで興味を持ってくれなかった娘たちにおやつを出してくれたり、おもちゃをくれたりした。私にも、子供二人の世話は大変でしょう。よく頑張ってるわね。と、ねぎらいの言葉までかけてくれるようになったのだ。私はなんだか不思議な気持ちだった。今まで冷たかった母がどうして急に優しくする気になったのか、不審に思う気持ちがあるのも嘘ではなかった。しかし母から、お父さんがいなくなってからね、私一人で子供たちを立派に育てなくちゃって必死だったの。まだ時代的に男の子の方をしっかり育てるべきという気持ちが強くてね。男の子をきちんと育てないと周りからいろいろ言われてしまうと思っていたのよ。里美には悪いことをしたわね。と言われ、私は涙が出てきた。私自身も子供を育てているからわかる。何が正解かわからない中、母も必死だったのだ。私は母のしてきたことをすべて許そうと思った。その上で、これからは本当に親子として仲良く過ごしていけると思うと嬉しい気持ちだった。私の生い立ちを知っている信行もこのことは素直に喜んでくれた。世界に一人だけの母親だもんね。そりゃ仲良くできたら嬉しいよね。と言ってくれた。それからというもの、私は娘たちを連れて母に会いに行ったり、休みの日は信行に娘たちを見てもらって、母と二人でカフェに行ったり、買い物に行ったりして過ごした。それまでの習慣でもあったし、母と仲良くできることが嬉しくて、お金はすべて私が支払うようにしていた。母は、旦那さんもいい企業に勤めているし、里美もしっかり稼いでいるのね。と言い、私たちの暮らしぶりや収入についていろいろと質問をしてきた。
今思えば、この時、母にはある思惑があったのだが、私は自分に興味を持ってくれているという嬉しさからそれに気づかなかった。そういうふうに過ごしてしばらく経った頃、母から、同居するための家を建ててほしいの。今住んでいる家はもうボロボロだし、私も老後に一人じゃ心細いし、と相談をされたのだ。私は迷ったが、信行に相談してみた。すると信行は、いいんじゃない？俺とお母さんがあまり気を使わないでいいような間取りにしたり、バリアフリーにしたりしよう。と言ってくれたのだ。そういうわけで、私たちは2世帯の家を建てることにした。私は母と間取りを考えたり、どんな風に介護仕様にするか相談したりしながら話を進めた。確かに母は今は元気ではあるが、だんだんと足腰が弱くなってきている。昔から持病もあり、最近はその持病の調子も良くなかったようだ。それに私たちも娘たちが広い家で元気に遊んでほしいと思っていたし、いつかは3人目を授かる可能性だってある。すべてにおいてタイミングが良かったと考えていた。しかしこの状況は家の完成間近にすべて一変することとなる。母から、出来上がった家には刑事とお嫁さんと一緒に住むからね。長男夫婦は親の介護をするって決まってるんだから。と言われたのだ。私は意味がわからなかった。は？どういうこと？お母さんが同居する家を建ててほしいって言ったんでしょ？私は珍しく強い口調で母を問い詰めた。すると母は全く動じずに、同居する家っていうのは、刑事とって意味よ。誰も里美たちとなんて言ってないでしょ？というのだ。でも家を建てるお金を出しているのは私たちなのよ。お兄ちゃんたちに建ててもらうなら話はわかるけど、私たちが建てた家にお母さんとお兄ちゃんたちが住むなんて意味がわからないわよ。私がそう言うと母は、今まで育ててやったんだからそのくらいの恩返ししなさいよ。いいお給料もらっているんだからいいでしょ。何もあんたたちに介護しろって言ってるわけじゃないでしょ。その代わりに家を建ててもらったってだけ。親孝行だと思いなさいよ。というのだ。その後も母と口論しているうちに分かったことだが、母は私と仲良くする気など毛頭なかったのだ。私にかけた言葉もほぼすべて嘘だった。同居するなら絶対に兄と同居がいいと母は思っていた。それならどうして兄に家を建ててもらわなかったのだという私に対して母は、だって刑事たちはこれから先私の生活を支えていくのよ。その刑事たちの財産が減るのは私にも影響があるかもしれないんだからそんなの嫌じゃない。と、さも当たり前のように言った。つまり自分の世話をする息子の財産が少しでも減るのが嫌だと考えた母は、私に家を建てさせようと思ったそうだ。たちの悪いことに、私が母と仲良くしたいと思っていることにも気づいており、母はその気持ちを利用したのだ。私は裏切られたことで怒りに震えた。母は、あんた小さい頃からどんなに厳しくしてもお母さんお母さんって寄ってきて正直めんどくさかったわ。少しの間仲良くしただけでもありがたいと思いなさいよ。と言い放った。私は冷静になり、お母さん、さっき親孝行しろって言ったよね。じゃあお母さんのお望み通り最高の親孝行してあげるね。母に伝えた。母は私が諦めて家を明け渡すと言っているのだと思ったようで、わかればいいのよ、わかれば。
と満足そうにしていた。私はある思いを胸に実家を後にした。そして家が完成した頃に母からの鬼電が来た。母は、ちょっとどういうことなの？そろそろ完成かと思って見に行ったら、私の家に知らない人が住んでるんだけど。と騒ぎ立てている。さらに、あと、今日老人ホームの入居手続きが完了して今後の説明をっていう連絡が来たんだけど、どういうことなの？と、もはやパニック状態で聞いてきた。私は、だってその家、人に売ったもの。そりゃ買った人が住むに決まっているでしょ？と当たり前のように答えた。私は母に順を追って説明した。以前、ホームビデオを撮っていた時に母が、将来は子供たちの世話にならないように、離島の老人ホームでのんびりと余生を過ごせたらいいわね。と雑談で言っていた。今とは全く言っていることが違うが、まあ当時はそう思っていたのだろう。私は親孝行としてその願いを叶えてあげたのだと母に告げた。母から兄たちと一緒に住むと言われた後、信行と相談し、新築の家は他の人に売り渡すことにしたのだ。私が信行に泣きながら先日の出来事を説明したところ、大激怒。その上で、きっとその家には俺たちだけで住むと言っても、お母さんが勝手に押しかけてきちゃうよな。場所もいいし、新築だし、いい値段で売れるだろうからもう売っちゃおう。と言ってくれたので、その家を売り、そのお金の一部を母の老人ホームの入居費用に充てたのだ。母は、そんなこと頼んでないと電話の向こうで騒ぎ立てていた。私は、お母さんが親孝行しろって言うから、私は私なりの親孝行をしただけよ。それにお母さん、お兄ちゃんたちと同居するって言ってたけど、お兄ちゃんたちはそんなつもりないって言ってたよ。と母に告げた。すると母は、と声を上げた。兄に私が今回のことで電話をすると、兄は困った様子で言った。確かに同居してくれってしつこく言ってきてたから断ってたところだったんだよ。何回断ってもしつこくてさ、それで一度だけあまりにもめんどくさくて考えとくよって答えたことがあるんだ。そしたらそれを同居 OK って受け取ったみたいなんだよね。俺たちには俺たちの生活があるし、母さんに勝手に決められても困るよ。さらに、母は兄の奥さんにもひどい嫁いびりをしており、兄の奥さんは、あのお母さんと同居するなら離婚すると言い張っているのだとか。実は兄も母には小さい頃から不満を抱えて生きてきたのだ。私が女だからそんなものはいらないと育てられてきたのと逆に、兄は男なんだからこのくらい絶対できないと言われ、プレッシャーの中育てられてきたのだ。兄は、母さんは小さい頃から一人で俺たちを育ててくれて、その点は感謝してるよ。でも、だからといって一生母さんの言いなりになることはできない。里美だってそうだろ？今回だって里美のことを利用して裏切って。今後も俺たちと同居してさ、もし俺たちが何か困った状況になっても母さんは絶対に助けてくれないと思うんだ。そんな人と一緒に暮らすことはできないよ。と、寂しそうに語った。そこで私たち夫婦と兄夫婦で話し合って、一緒に母を離島の老人ホームに入れるための準備を進めたのだ。兄弟で最高の親孝行をしてあげたというわけだ。母は電話の向こうでブルブルと震えているような声を出した。あんたたち、私が一人で一生懸命育ててあげたっていうのに、この親不孝者、呪ってやると電話の向こうで大絶叫していた。私は母に言った。
お母さん？多分私もお兄ちゃんも、小さい頃はお母さんのことが大好きだった。それに、子供ってどこか本能でお母さんのことが好きなんだと思う。でもそれは、お母さんが私たちにどんな態度をとっても永遠に続くなんてものじゃないのよ。じゃあ、さようなら。そう言って電話を切った。結局、母は実家を売る手続きをしてしまっていたし、年金暮らしで身動きが取れず、離島の老人ホームに行くしかなかった。現在は年に一回会えるか会えないかの距離の離島で寂しく過ごしている。何度も何度も一緒に暮らしてほしいという連絡が私や兄に入っているが、もちろん却下だ。いくら親子であっても一度失った信頼を取り戻すのは難しいのだ。私は一度母と仲良くできるかもしれないと期待し、こっぴどく裏切られたことを一生忘れないだろう。現在私たち家族は自分たちだけで暮らすための家を建てようと話し合っているところだ。娘たちには絶対に自分のような思いはさせまいと心に誓っている。子供の母に対する信頼を絶対に裏切らないようにしようと思う。